どうもこんにちは、ドッグトレーナー翔吾です。それでは内容に入るその前に、オンラインサロンで楽しくやらせていただいてます。今メンバーさんどんどん増えております。ズームでトレーニング、ズームで相談のもやってますので、もしよかったらね、入ってみてはいかがでしょうか。ということでね、はい、今日はですね、お風呂やトイレで離れると泣きますということで、前にね、磯崎さんコングがいいよって言ってたからコングを与えたんですけど、コングを食べません、どうしたらいいですかということでお答えしていきたいと思います。飼い主さん大好きなね、ワンちゃんはね、特にね、うちのジェットみたいにベタベタ来るタイプですね。お風呂やトイレちょっとの時間なのに離れるだけでも泣きますということで、どうしていったらいいのかなっていう質問がね、最近ね、結構多いんじゃないかなって思ってます。人もね、お風呂にも行くし、トイレにも行くし、ちょっと離れるだけで泣いちゃうっていうのはやっぱりね、困ること多いんじゃないかなとは思いますので、少し参考にしながらやっていただけたらいいんじゃないかなって思ってます。まず一つ目ですね、離れた時に昆布を与えてあげるっていう話をね、よくするんですけども、まずは離れ方ですね。最初から見えない遠くに離れちゃうんじゃなくって、まずは見えてる範囲からで構わないので、ちょっとずつね、距離を遠くしていくっていうことが非常に大事です。例えばドッグフードの入った昆布をワンちゃんに与えて食べてる最中に離れると、同じ部屋の中なら平気なんだけども、部屋の外に出たらしなくなる、食べなくなるとかっていうのが出てきます。なので一番最初は部屋の中で移動するときはね、中にフードやおやつを入れてあげて、やってあげて、ちょっとお父さんお母さんが動いたぐらいでは不安にならないようにね、してってあげると一番いいんじゃないかなと思いますので、最初はまだ見える範囲で慣らしていただけたらいいんじゃないかなと思ってます。ポイント2つ目ですね。2つ目がよく言うのが、お風呂入ろうかなと思って今後は与えたんだけども、もう部屋から出ちゃったらワンちゃんが泣いちゃって、もう全然コングに見向きもしませんっていうことがあるんですけども、コングの中っていうのは主にフードやおやつを入れたりするんですけども、確かにね、フードやおやつを入れて離れた時に、飼い主さんのところに行きたいっていう気持ちの方が強くなっちゃうと、もう全然食べなくなっちゃう子っているんじゃないかなって思ってます。そんな時はワンちゃんの大好きなもの、それも日常の中であんまり与えないものが一番いいですよね。そういったものをコングの中に入れてワンちゃんに与えてあげると、人がお風呂入る時に、あ、こういういいものがもらえるんだっていうのをワンちゃんたちも覚えていきます。で、一番大事なのが、私たちがお風呂ではトイレに行くっていう時だけにやるんじゃなくって、基本的にはそこの部屋から離れる時に与えてってあげる。最初はちょこちょこね、短い時間で戻ってあげてっていう風にしていくと、時間を伸ばしていきやすいんじゃないかなと思いますので、ぜひね、そんな風にしていただけたらいいんじゃないかなって思ってます。3つ目ですね。3つ目は適度な運動をとるということで、ワンちゃんたちも分離不安症までいかないけど、離れるとやっぱり落ち着きがなくなっちゃう、そういうワンちゃんの場合っていうのは、不安が強い子たちほどエネルギーが高いと思ってます。なので本当はね、運動たくさん入れてあげるとワンちゃんたちもうちょっと落ち着いていられるのかなっていうことが多いんじゃないかなと思いますので、運動不足の可能性も非常に高いです。なのでできればね、朝晩のお散歩の他に遊ぶ時間もとってあげて、しっかりとね、運動をとれたりすると、気分転換やね、ストレスの発散が上手に図れるとね、ワンちゃんたちもある程度要求したりすることが減ってきたりとか、もしくはね、ちょっと吠えててもすぐやめてくれたりとかね、そういった形にね、ちょっとずつなっていくんじゃないかなと思いますので、ぜひね、少しずつワンちゃんたち、そんな風に慣らしてあげてみてください。はい、というわけでね、我慢っていうのはどこまで行ってもストレスだから、なるべく我慢はさせない方がいいんだけども、ただ人と暮らす以上ね、全く我慢させないっていうわけにはいきません。なのでお家の中でね、一緒にいる時にも昆布を使ってね、フードやおやつを詰めて、ちょっとずつね、離れる練習をしていきながら、お風呂やトイレの時だけじゃなくって、部屋から出る時にはちょっとね、いつもあげてないね、フードとかね、おやつじゃなくって、ちょっと特別な缶詰でも構わないし、あとはワンちゃんが好きな子だったらチュールみたいなのでも構わないので、ちょっと好きなもので入れてあげたりするといいんじゃないかなって思ってます。3つ目が適度な運動を入れてあげるということで、やっぱりね、運動がね、できないことが一番不安につながりやすいんじゃないかなと思いますので、適度な運動を入れてあげながらね、やっていただけるとより効果が出やすいんじゃないかなと思いますので、どれか一つでっていうとね、なかなか大変なので、全部うまく併用しながら、まずは短い時間ですね、そういったところからワンちゃんの不安ちょっとずつ緩和して付き合ってみてはいかがでしょうか。